残念ながら今この日本という国は政治の世界の人も経済の世界の人も全くそんなことを考えないような人たちばっかりでできてしまっています。これまで日本では原子力発電所4年以上にわたって停止していました。でも皆さん電気に困ったでしょうか。原子力なんてなくたって電気全然困らなかったんです。日本というこの国では原子力発電なんてやらなくても水力発電所と火力発電所で十分に間に合うということはもう政府のデータでもはっきりと昔から分かっていました。私はだから即刻原子力は全廃すべきだとずっと言ってきましたが、残念ながらそうは国は言わずに原子力をやめたら停電してしまうとずっと皆さんを脅し続けてきて、皆さんはそう思ってきたので、でも実は全然困らないんです。ただ残念ながらついに九州電力の仙台原子力発電所というところが1号機2号機とも再稼働させられてしまいました。その再稼働をするにあたって日本の政府はこれまでの基準ではもうダメだと、基準がダメだったから事故が起きてしまったわけだから、これまでの基準はダメだと、じゃあ新しい基準を作ろうということにしたのですが、そうですね、これ絶対安全な機械なんてないし、これまでの基準はダメだったと。それで新しい基準を作ろうとしたんですけれども、新しく作った基準は安全基準ではないんです。彼らは安全だと言いたかったけれども、もう安全とは言えないということがもう事実として示されたので、彼らが作ったのは規制基準というものを作ったので、場合によっては事故が起きてしまうかもしれないということを前提にしながら、ある程度、規制に合致すればいいだろうということで基準を作って、その審査を原子力規制委員会がしてきて、仙台原子力発電所高浜3号機6号機伊方3号機というところに合格証を出しました。しかし合格証を出した原子力規制委員会の委員長自身が合格はさせたけども安全だとは申し上げないと言っているんです。つまりもう危険は承知の上だということを国の方も明言するようになっているんです。でもじゃあ事故が起きた時にどうなるのかと言えば、人々を本当は逃がさなければいけないわけですけれども、避難基準なんて作れる道理がないのです。福島の事故でもたくさんの人々が被爆をさせられてしまった。ようやく逃げたってもう帰れないという、そういう事故だったわけですが、そんな事故が起きるかもしれないということを彼ら承知しながら政治の場に行くと、安倍さんなんかは安全性を確認した原子炉は再稼働言ってしまう。そしてできもしない避難基準は自治体に任せてしまう。浜岡の場合には静岡県が勝手に作れと、国は知らないよというようなことで言ってしまう。誰も責任を取らないで済んでしまうというような形で再稼働がなされようとしているわけです。なんで彼ら、原子力村という言葉は皆さんよくこの頃聞くようになられたと思います。国、電力会社、ゼネコン、巨大原子力産業、中小下請け、労働組合、マスコミ、学者たち全部を含めた日本全体の巨大な権力機構がこれまで原子力を進めてきました。その組織が事故が起きた後も誰一人として責任を取らないということが今日まで続いてきているわけで、私は先ほどから聞いていただいたように彼らは犯罪者集団だと思っていますので、原子力村と呼ぶよりは原子力マフィアと呼んだ方がいいと思っていて、そういう言葉を使うようになりました。その彼らがなんで原子力発電所を再稼働することができるかというと、こうだったんです。日本ではこれまで58基の原子力発電所が動いてきました。全ては自由民主党が安全性を確認したと言ったのです。福島第一原子力発電所もそうでした。みんながグルになって原子力マフィアが進めてきた。でも事故が起きても誰一人責任を取らないし処罰もされていないのです。福島第一原子力発電所の事故の教訓、皆さん何でしょうか。私が得た教訓は、原子力発電所の事故が起きたら本当に悲惨なことになると。
こんな事故を起こす可能性のある機械を動かしてはいけないというのが私の得た教訓です。しかし原子力マフィアが得た教訓は全く違ったんです。彼らが得た教訓は、どんな破局的事故を起こしても誰一人責任を取らずに済み処罰もされないということが彼らが学んだ教訓だったのです。それなら何にも怖くない、これからだってどんどん動かして誰も責任を取らないで済むんだということで、彼らが再稼働に向かっているわけです。これから次の悲劇を防ぐためには、きちっと責任を取らせるということが何としても私は必要だと思いますし、東京電力の会長社長以下刑務所に入れるべきだと思います。歴代の自民党の幹部もみんな刑務所に入れるべきだと思いますし、原子力発電所の安全性にお墨付きを与えた学者ももちろんそうです。これまで原子力は安全だと宣伝を流し続けてきたマスコミの偉いさんも刑務所に入れるべきだと思います。そうやって責任を取らせなければ、この日本という国はまた原子力発電所の事故になるかもしれないし、本当に無責任な国のままこれからも続いてしまうんだろうと思います。浜岡、最後に浜岡です。皆さんご存知だろうと思いますが、今こんな防潮堤というのを作っています。津波が来たらばこの防潮堤で防いで原子力発電所は守られるというようなことを言っている。しかし津波ってこんなんで防げるんでしょうか。例えば東北地方太平洋沖地震での津波、こんなんだったんです。家も車もみんな流されてしまうという、こんな津波が襲ってきました。本当に壁を立てただけで守れるのかと、私は大変不安です。その上、問題は浜岡の場合には津波ではないんです。地震なんです。これ分かってちょっと見にくいですけど分かっていただけるでしょうか。静岡県がこの辺にあって、この御前崎のところに浜岡の原子力発電所があるんですが、ここは地震地帯の一部なんですね。これもちょっと見にくいですけれども、ここに浜岡原子力発電所があって、紀伊半島があって四国がある。でここに ABCDE と書いてあるんですが、これがそれぞれ四国のところが A、紀伊水道のところが B、紀伊半島の東側が C、そして伊勢湾のところが D、浜岡のあるところが E ですけれども、こういうところはそれぞれ歴史を紐解いていくと、周期的に巨大な地震が起きてきたということが分かっています。例えば、1500年の頃、1498年には明王の地震というのが C、D、E という紀伊半島の東側から浜岡にかけてのところで巨大な地震が起きたということが古文書で分かります。それから100年経った時に1605年に慶長の地震というのが起きて、それは ABCD というここで同時に起きているということが分かっている。そしてそれからまた102年経つと宝永の地震というのが全部の地域で同時に起きたということが分かっているし、次々と100年150年の周期で地震が起きてきたということが分かっている。そして一番最近なのは1946年に南海地震、1944年には東南海地震というのがこの AD と CD のところで起きたことです。しかしこの E というところ、浜岡原発があるこの地域だけは地震が起きなかったんです。この時は周期的に地震が起きてきたのに、この地域だけでは地震が起きていないという、そういうことになってしまっていて、もういつ地震が襲ってきても不思議でないと世界中の地震学者が言っているというのがこの E という地域なんです。東海地震です。その東海地震のもし起きるとすればどこで起きるかというと、このひょうたん型の地域で起きるだろうと日本の地震学者たちが言っています。浜岡原子力発電所は東海地震の予想震源域のど真ん中にある。皆さん地震というのはよくニュースで毎日のように聞かれると思いますし、マグニチュードという単位で測られるということをご存知だと思います。
ここに3から10まで数字が書いてあります。これがマグニチュードです。ではマグニチュードって何ですか？マグニチュードというのは地下で岩盤が割れて地震が起きるのですが、その岩盤が割れた時に発生するエネルギーの量をある数式に当てはめてマグニチュードという値に換算していきます。縦軸に書いたのが地震が起きた時に放出されるエネルギーです。0.0001、0.001、0.01、0.1、1、10、100、1000万、10万というように1段上がるごとに10倍ずつ上がっていくという、普段皆さんは目にしないような特殊な方眼紙でこれは書こうとしています。この縦軸が地震が起きた時に放出されるエネルギーの量を書いています。ではどういう尺度で書いたかというと、広島原爆が爆発して広島の町を一瞬にして壊滅させたエネルギー、それを尺度にして測ることにします。つまりこの1というところが広島原爆が放出したエネルギーです。では地震のエネルギー、放出するエネルギーとマグニチュードの関係はどうなるかというと、こうなります。この青い線で引いたこの線で換算していきます。どうやってやるかというとこうです。例えばマグニチュード6という地震が起きたという時に、この青い線の部分を数字を読みます。約1ですね。本当はこの1よりちょっと低いところなんですが、マグニチュード6という地震が起きた時にはほとんど広島原爆1発分のエネルギーが地下で放出されるという、そのぐらいの規模なのです。ではマグニチュードが6から8に2上がったとなるとどうなるかというと、こうなります。つまり広島原爆1000発分、マグニチュード8の地震が起きるといえば地下で広島原爆が1000発爆発するという、そういうエネルギーが放出されるということです。私はずっと京都大学に住んでいて関西に住んでいましたが、1995年に阪神・淡路大震災というのが起こりまして、神戸という人工的な町が破壊されて6000数百人が亡くなったという巨大な地震が起こりました。それはマグニチュード 7.3 でした。それは広島原爆に換算すると約82発です。1995年1月17日の朝早く、淡路島から神戸、西宮の辺りにかけて広島の原爆が82発連続して爆発していったという、そのぐらいの地震だった、巨大な地震でした。でも地震というのはもっと巨大な地震だってもちろんあるわけです。例えば東京が襲われた関東大震災、マグニチュード 7.8 でしたし、十勝沖地震2003年に起きたのはマグニチュード8でしたし、つまり広島原爆1000発というような巨大なエネルギーが放出されて町々が潰されていくということになるわけです。もっと巨大な地震もあります。2004年にスマトラ沖地震というのが起こりました。スマトラ、インドネシアで地震が起きて津波がインド洋を渡ってアフリカまで襲ったという巨大な地震でした。20万人もの人が命を落としたという地震でした。これはマグニチュード9でした。そして、東北地方太平洋沖地震もマグニチュード9でした。これで福島第一原子力発電所も壊されてしまったわけですが、これらの地震が放出したエネルギーというのは広島原爆3万発分なんです。想像できますか皆さん。広島原爆1発分のエネルギーで広島という巨大な町が壊滅するのに3万発というような巨大なエネルギーが放出されて地震が襲ってくる。人間なんかが太刀打ちできるようなことではないのです。天災というのはこれほどのすごいものだということを肝に銘じなければいけないと思います。もっと巨大な地震も実はあります。1960年のチリ地震、マグニチュード 9.5 でした。広島原爆に換算すれば20万発分というような膨大なエネルギーが放出されて、津波が太平洋を渡って日本にまで到達して東北地方の三陸海岸の漁村が壊滅したという地震だった。本当に人間なんてものはこの地球という自然の中ではちっぽけな存在で、どうにもならないことが時に天災として起こるんだということを学ぶべきだと私は思います。そして東海地震、東南海地震、南海地震、
世界中の学者がもういつ起きても不思議でないと言ってる地震が起きればマグニチュード8から9というの。こういう地震の予想震源域のど真ん中に浜岡原子力発電所が立っている。津波なんかもうどうでもいいと。とにかく地震ちゃんと気をつけてくれよと思うけれども、残念ながら地震は気をつけることができないのです。誰も望まなくてもある日突然やってくるという、そういうものです。これは日本の地図です。今私は静岡に、浜岡原発はここにあります。福島第一原子力発電所の汚染地図を今ここに書きました。幸いのことに、皆さんにとって幸いのことに静岡は大きな汚染を受けずに済んだわけですけれども、仮に浜岡原子力発電所が再稼働させられてしまって、そこで福島第一原子力発電所と同じような事故が起きるとすればどうなるか。こうなります。私は静岡の皆さんが一番被害を負わせようと思ってわざわざ地図を移動させて回転させたわけですけれども、静岡は猛烈な汚染地帯に含まれてしまって、皆さんはふるさとを追われて流浪がするということになってしまうことになります。こんな原子力発電所を再稼働させようとして日本中の電力会社が次々と画策しています。そして関西では大井原子力発電所3号機4号機、あるいは高浜原子力発電所の3号機4号機というものを再稼働させようとして今住民が裁判で争ってきました。そのうち大井3号機4号機の運転差し止め訴訟という裁判の判決が去年の5月の21日に出ました。この裁判をずっと続けてくる過程で関西電力の方は原子力発電所をもし停止させて火力発電所を運転させるようなことにすれば重油を買ってこなければいけない。そのためには日本の国が海外へ流れ出てしまって国富の流出する、国富が喪失するというようなことを主張して原子力発電所を再稼働させろと裁判所に主張していたのです。それを受けて裁判所はこういう判決を書きました。このコストの問題に関連して国富の流出や喪失の議論があるが、たとえ本件原発の運転停止によって多額の貿易赤字が出るとしても、これを国富の流出や喪失というべきではなく、豊かな国土とそこに国民が根を下ろして生活していることが国富であり、これを取り戻すことができなくなることが国富の喪失である判決を書きます。ありがとうございます。本当に素晴らしい判決をようやくにして日本の司法が下してくれたということになりました。ありがたいと私は思いましたが、この判決を書いた裁判長は家庭裁判所に更迭されました。これから高等裁判所あるいは最高裁で争われることになると思います。予測を言うのは本当はやめた方がいいのですけれども、残念ながら今この日本という腐りきった国では裁判も上級審に行くに従ってこういう本当にまともな判断というものは覆されてしまうのではないかと私は心配しています。歴史はとうとうと流れています。かつての戦争の時、大多数の日本人は戦争に協力しました。大本営発表しか流されなかったんです。日本には天皇がいる、荒人神だと、日本は神の国で戦争なんか負けやしないんだと、鬼畜米英と戦って一億総火の玉となってやっつけようと、戦争を勝てると言われてきました。玉砕しても、戦闘で玉砕してもどっか別のところに転戦したんだという、そういう報道しか流されないで、多くの日本人はその戦争だけを、その宣伝だけを聞かされて協力しました。誰も戦争を止めるなんてことはできませんでした。軍部の中にだってこんな戦争はあまりにも無謀だということを知っていた人もいたけれども、その人たちにとってもものを言うことができないいうまま時が流れていきました。でも中には戦争に反対した人もいました。でそういう人たちは特攻警察に捕まって虐殺された人だって
います。でもそうではなくて、戦争に反対するというような人がいると、その周りの人たちがその人を非国民というレッテルを貼って一族の音を抹殺していったという、そういう歴史だった。優秀な日本人なら日本人であるほど戦争に反対する人間を抹殺していくという、そういうことをやってきた時代がついこの間まであったんです。戦争が終わってしまったら多くの日本人は、いや自分は騙されたんだと、悪かったのは軍部だと言いました。教育の現場では教室にご神苑を掲げて、皇帝には法安殿を作って天皇が荒人神だと言っていて、鬼畜米英と戦えと教えていたわけですが、戦争に負けたら一転して米国の民主主義が正しいと言って教科書に墨塗りをするというようなことになってしまった。本当にそんなことで日本という国は歴史を清算したのだろうかと、私は今でも大変不安に思っています。今福島第一原子力発電所の事故が起きてしまったわけですし、今日この話は全くできませんでしたけれども、日本というこの国は安倍さんが率いる自民党が次々と戦争への道を着々と敷いていっています。原子力から撤退できないという本当の理由の核兵器を作る能力を持っていたいというのが一番の理由だと私は思っているのですが、大変際どい時代にすでに差し掛かっています。そういう時代に私たちが原子力、あるいは核もそうですけれども、そういうことにどうやって向き合うのかということ、未来の子どもたちから必ず問われるだろうと私は思います。私は先ほども聞いていただいたように45年間原子力に抵抗してきましたが、大変非力でした。何にもできないままここまで来てしまったと思いますが、でもせめて子どもたちから問われた時に、非力ではあったけれどもやるべきことは自分でやったつもりなんだと答えられる人間でいたいと思っています。皆さんもこれから浜岡原子力発電所の再稼働という問題がどんどん大きくなってくると思いますが、この静岡というところで